男だから女だからみたいな、そういう考え方をずっと嫌悪してたのに、僕男だよ。僕も無意識で決めつけちゃったなって思ったら、ついごめんね、こんなことで中座しちゃって。アレックス気悪くしてなかった？どうしたの？アレックスの言ったことに対する何らかの反応かと。アレックスの言ったこと？口説きたくなるとかなんとか。ああ、そんな本気じゃないでしょ。嘘だーとまでは言わないけどさ、なんか言い慣れてる感じだったじゃん。誰にでも言ってるやつだよあれは。こういうとこ案外ドライなんだよな。それとん？こんなこととか言ってやるなよ。お前にとっては大事なことなんじゃねえの？まあ知らんけど。の何してんだ。もうほんとずるいな、こういうとこ。何がだよ。知らん、話せって。重い。ありがとう。知らんって。おー、いたいた。ノーリアス、なんかあったん？ごめんね、子供の頃に飼ってたハムスターのこと急に思い出しちゃって。雑か。おっか、それは悲しかったね。それでいいんかい？なかなか戻ってこなかったから、夏希の代わりに学校案内しといたよ。そりゃどうも。いやー、クリスと名のつくやつはみんないいやつやんな。そんでめちゃくちゃ盛り上がってさ俺たちルームシェアすることになった。は？